はじめまして。私は日本の京都出身の版画家で美術家の児玉大志と言います。京都の美術大学で版画を学び、現在は岡山の自宅兼スタジオで作品制作をしています。2023年度のオマージュアトラーでのセカンドプライズの受賞、誠に光栄に感じております。また、このようなビデオによって私の作品を紹介する機会をいただき、誠にありがとうございます。私の作品のタイトルはグラフテージで、この作品を私が大切にしているポーランドの詩人ビスワバ・シンボルスカに捧げます。グラフテージでは木々を撮影した写真イメージを使用しています。この木々の写真は日本での日常の生活や旅行中に訪れた場所で撮影したものです。高解像度で撮影した写真はフォトショップ上で気に入った部分を切り取り、製版フィルムに出力します。これらのイメージはシルクスクリーンによってレイヤーとして刷り重ねています。木々の有機的なイメージは私自身が作ったイメージではありません。また、刷り重ねのプロセスによっていくつもの偶然が緻密に絡み合い、錯綜することで作品の画面が作られています。このプロセスから私はビスワバ・シンボルスカの詩と私の作品グラフテージについて関連性を見出しています。